今回は先日の外外デイズ8周年記念イベントで安かったので追加購入したこちらのベルモントのチタン深型480を紹介します。形状はロッキーカップと言われる形状です。こちらがシェラカップで、こちらがロッキーカップ。ロッキーカップの方が底が広くてお鍋のような形状です。でこちらはチタン製でハンドルが溶接。こちらもベルモントのチタンカップなんですが、こちらは縁の部分に通した取っ手です。こういったカップの中で一番好きなのがこちらの深型480。好きなポイントは縁が薄いので熱しても熱くなりにくいです。こちらもチタン製ですが、この縁にこのチタン製のワイヤーが通っているので若干蓄熱するに比べて、この深型は直接熱してもそんなに熱くならないです。それで気に入ってます。でメモリー入りで、こちらがハンドル部分。ハンドル部分もちょっとこちらは動くんですが、こちらは結構固めで掴みやすいハンドルです。でこちらが今まで使っていた同じもの、今まで使っていたというか安かったので買い増ししました。ちょっと印字と表面加工が違うぐらい。最初にサイズを測ってみますと、直径が118ミリぐらい、深さが6センチで、底が95ミリぐらいで、ハンドルはバタフライハンドルで、まあ普通に握りやすい形状。重さは63グラム。コップとしては大きいんですが、お鍋として使える、そんななかなか使いやすいカップです。ついでに最近購入したこちらの全員アーツのチタン製のシェラカップ、これもロッキーカップ形状、これもとても使いやすいです。その代わりこの縁にチタン製のワイヤーが通っているので、これも若干直接熱したらですが縁が厚くなりやすいと思います。メモリー入り、重さは 50g。 ハンドルもこの握りやすい二指構造、軽くて形状もいいチタンカップです。価格も結構安くて、発売してあっという間に売り切れたみたいです。コップとしてもちょっとしたお皿としても使える全員アーツのチタン製のシェラカップ、こちらは Amazon で見つけたチタン製のシェラカップ。こちらはハンドルが折りたためるやつ、こちらも縁が薄いので熱くなりにくいです。普通のシェラカップはもうこの縁の部分が熱くなって、直接熱したらちょっと気をつける必要がある。少しこのハンドルが緩いのが欠点。でもやっぱり普通に使いやすいのはこの2つのカップだと思います。今回アウトドアシェラカップの中で一番気に入っているこちらのベルモントの 480mm 深型カップを紹介しました。そしてこちらの全員アーツのチタンカップもなかなか使いやすいです。同じロッキーカップ形状。